り内装というか内臓で車高の車高なんやこれは。サングラス違うけどそんなんがついておりますので非常に便利だな。カメラの位置もマイクの位置も変わっていますので、まあ、微調整はしましたが実際の試し乗りは今日が初めて、どの程度以前の取り付け状態に近いか、または悪くなっておるのか良くなっておるのかなどなどをチェックします。そのチェックがてらに プロペラ神社これで頭まっすぐまっすぐで普段通り顎を引いてますが、モニターを見る限りではこんなもんかな感じやな。あとは音声マイクがどこまで音を拾っておるか、またはいらん音をカットしているかが問題。前のシールドを開けてこの車高と言うていいのか、これを避けているだけでだいぶ違います。風通しがいいし周囲の音もよく聞こえるし、ただこれがパソコン通してどうなっておるか、まあ、もろピンロックは最初から同封されておったのをつけました。新しいのは頭部分はいいんだけれども、耳左右耳のあたりがなんかスリムになって3ミリ4ミリの隙間が出たので、
省エネのヘルメットネオテック2も10月の6日だったかな、発注してやはり1ヶ月半ぐらい納期かかりました。最初、まあ、これは二輪館で買ったんですが、そのスタッフとかスタッフはメーカーからは半年3月頃の入荷になっておりますが、それでもいいですかということは念に押されて、まあ、待っとかなしゃあないから、それがついこの前10月の18日に電話があって入荷しました。そのスタッフもびっくりです。こんな早く来たのは初めてです。ヘルメットの中のあのシールとかそういうチェックすると、省エネさん2022年このヘルメット2022年11月9日製造になってました。もうストック出してもうすぐにもう出してるような感じです。やはりコロナの関係でバイクを乗る人が増えて、ヘルメットの需要が相当増えたらしいです。それはまあまああっちこっちでおっしゃってましたから、まあ、M とか L の在庫は結構あるらしいです。私のアタオンはちょっと特殊なもん。中身はそんなタコさんないんですが、骨がちょっと大きい。まあ、一番大きな種類。だから、まあ、生産量というか作ってるのが少ないから、どうし社内、まあ、どうも社内かなと言うでしょう。郡山の港南です。小泉か、違うのか、ここは昔の帰り、ここを曲がってあれ違うな、曲がって行くとショートカットできるんですがね、高い病院の方に、また違うかな、この道路に斜めにかかっている大きな陸橋ができるし、
山だったと思います。ここが天下の一番高いかな。これまっすぐ行って左の方に行くと紫陽花寺だったと思います。八田寺やな。内装がめっちゃ新品やからきつい。外してきましたが、まあまあどうせバイク降りたらあちこち歩き回って斜めの陸橋に行ったほうが八田寺の看板のところ、これをずっと行ったらあの激坂があって、めちゃくちゃきつい坂があって、それを登り切って、あれは308であるのかな。でなんか奈良県警か警察犬の訓練所があったような記憶があります。そろそろここや。ここです。目的地は駐車場あったんかな。プロペラ神社、懐かしいな。駐車場はどこや。あ、これか。必然どこやわな、まあ、砂利や。砂利はな。よう閉まっている砂利です。
だけど足をついてちょっと動かすときに地面と靴の間の砂利がコロコロ動くから、そこが一番危険。ここの駐車場は初めて入ったな。